皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日は中学1年生の歴史、鎌倉時代の文化についてお話しします。鎌倉時代より前の文化というのは貴族を中心とした文化だったんですけれど、鎌倉時代の文化、一言で言うと武士や庶民の考え方を強く反映した文化、こんな風に言うことができます。彫刻だと東大寺南大門の金剛力士像が有名ですね。これは運慶という人の一門グループですね。これが69日間で彫り上げたそうです。この時代もう一人有名な彫刻家いました。快慶という人です。運慶は男性的で力強い彫刻をするのに対して、快慶という人は写実的で精神的に鋭さを持った彫刻、このような彫刻をしていました。で、文学も生まれています。代表的なものを3つ紹介すると、鴨の町名の北条記、ね、吉田兼好のつれづれ草、琵琶法師が伝えた軍記物の平家物語があります。軍記物というのは武士が活躍したことを描いた物語なんですね。この平家物語、琵琶法師が琵琶を弾きながらみんなに語りかける、喋るという形で伝わっていったので、文字が読めない人でも楽しめた、ね、それでとても人気があったようです。で、鎌倉時代、新しい仏教も生まれていきます。それまでの仏教、やはり身分の高い人、貴族とかお坊さんとかね、そういう人だけの仏教だったんです。ですから庶民とは遠く離れていたんですけれど、鎌倉時代になると仏教、ずっと庶民の身近なものになっていきます。法然、この人が浄土宗を開きます。比叡山の延暦寺で天台宗を学んだんですけれど、最初ね、ところがこれ難しい勉強とか厳しい修行をしなくてはいけませんよね。で、このやり方だと多くの人を救うことができない、ね、多くの人を救うためにということで浄土宗を開いています。教えは阿弥陀仏にすがって念仏を唱えるだけで人は救われるんだよと、ね、死んだ後は極楽浄土に行けるんだよという、そういう教えですね。そして法然の弟子の親鸞、この人が浄土真宗を開いています。この人は法然の教えをさらに一層優しくして、農民や漁師とかで商人の間にまで広めていきました。ここでもやっぱり念仏、南無阿弥陀仏ということを唱える、ね、そういう宗派なんですね。で、もう一つ一遍という人が実習を開いています。この一遍という人はお寺を持たないで全国を旅して布教して歩きました。で、教え方は阿弥陀仏に救われるその喜びを体を使って踊って表すと、ね、こういう方法で布教していったんですね。これを踊り念仏と言います。この踊り念仏で布教していったんですね。これも南無阿弥陀仏という、ね、宗派なんですね。これに対して日蓮という人、この人は日蓮宗、法華宗と言います。これを開きます。日蓮は法華経の教えだけが国、人を救うことができるという、こう言って他の宗教を批判したりします。ここではお題目ですから南無妙法蓮華経というのを唱えると、そういう仏教の宗派になっています。さらに永斎と道元が中国から禅宗を伝えました。禅宗というのは座禅をすることによって悟りを開いたり救われると、ね、悩みから解放されるという、教えですね。そして永斎が臨済宗、ね、道元が曹洞宗を開いています。今回はこの鎌倉時代の文化、ね、エピソード的なことは少ないんですけれど、とにかく覚えちゃわないとテストで点を取れないということで、皆さんどうか頑張ってこの内容を覚えちゃってください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。